はいどうも皆さんこんにちは、タクパンと申します。今回はですね、マシン王の無監獄、最終層のリベンジに行きたいなと思います。パーティーはルシャナで行こうと思います。最後、サタンボイドさんが二つの苦しみから選ばせてやるっつって、ドロップを消したら、まあさっき消したんですけど、まあさっき言ったあの前回ね、前回消したら無効化と3秒減少したんですが、調べたところ消さないとスキル遅延とスキル遅延しかしないんですよ、ほぼ。まああの虚無の波動はするんですけど、虚無の波動とスキル遅延なんで、スキル遅延99ターンなんで、まあスキルがいなくなるんですけど、まあ先にね、あのなんだっけ、そのゼロコンボの前にジン、まあ、水戸にね、アバロンつけて、アバロンで平積みして、平積みしてからこう、なんだっけ、配置じゃねえ、聖地か。聖地みたいな感じでゼロコンボすれば、いけるらしいので、ゼロコンボ、まあ、できれば、遅延のみ。で、その後、まあ、十字をね、新たに組めば、で、計算したんですよ。計算したら、三つで、水戸の発狂、水戸が発狂じゃねえや。水戸がね、なんかめっちゃ頑張るみたいなんで、わかんないですよ。計算が合ってるかはちょっとわかんないので、まあ、あれなんですけど、まあ、いけそうなので、まあ、やってみたいと思います。はい、行きましょう。フレンドさんはですね、ここに、変換がね、ついた人がいるので、まあ、これ使わせていただこうかなと思います。行きましょう。ちなみになんですけど、HP6 億あるらしいです、あいつ。頭おかしいですね。で、HP が13万ありますね。嬉しい限り。いつものメイメイパよりは、まあ、HP 高いですね。いつものメイメイパは実質、あれみたいなもんなんで、実質10万ぐらいあるんで。はい。さあ、久々の十字でね、慣れてないんですが、そして、何を話そうと思ったんだっけ？何かを話そうと思ったんですけど、指は10秒ですね。で、まず今すごいね、何かを喋ろうと思ったんですけど、そうだ、7×6 マスでさっきやってみたんですよ。ちなみに、7×6 マスで、あれですね、こっちを、あれにして、スピーカーで、フレンドを、ルシャナですね。で、やったら、最後ね、オーバードガイア使った時に、あれが組めないんですよ。なんだっけ。ゼロコンボっていうのができなくて、それで負けましたね。このパーティー、無効化入った瞬間終わるので、で、まあ、スキルはね、ここであらかた溜まると思うので、これいらないと。こいつ光消してくるんですよね。またそれが腹立たしいと。で、ちなみに、こいつがね、水戸の超覚醒でね、あれしてあるんで、回復力アップしてるんで、回復めっちゃ降ってくんな。でね、まあ、いい感じに。いけるんじゃないか、回復するんじゃないかなとは思っております。あんまり調子乗って組むとね、減っちゃうんで、そうですね、しっかり回復しながらちょっと耐久しようかなと思います。それでは、スキル貯めるまで早送りでいきまーす。
ちょっと待って、なんか死んだんだけど。意外と耐久できない。はい、ということでね、リリスさんをぶっ倒しまして4回ですね。ワールド、弾いてほしいな、80%。OK。そして回復がね、目覚めのおかげで結構降ってきてます。回復、OKOK。で、ここで、ちょっと回復多すぎるんだよな回復が多すぎてちょっと。そろそろ倒したいですが、ラッキースチール、そうですね、回復はしっかりしてから行きましょうか。まああんまり回復意味ないですけどね。次どうせハーデスさんなんで。さあ耐えたし、そうか、こいつキラ入んねえもんな。地味なんかさ、ヴァンパイアとかって俺悪魔だと思ってたんですけど、悪魔じゃないんですよね、こいつはね。さあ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 、遅延もたまりまして、この辺弾いていただきたいですね。 80% なんで、まあいけると思うんですけど、毎回弾いていただけるとできればね、助かるんで。さあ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 。OK, OK。まあ、こんな感じですね。で、そろそろぶっ倒したいですね。OK。ここで弾いたら、倒します。倒しましょうか。どうしましょうか。まあでもどうせ結局溜まってればいいんで、オーバードガイアが。なんで、行きましょう。さあ、これでいけるでしょう。あ、硬い、意外と。2。いけないんだね。1、ちょっと怖いんで、強いしますね。まあ、結局ね、スキルは全部いなくなるんで。なんか異様に闇が降ってきて、色がないんですけど、どうすればいいですか、これは。さて、倒しましょう。倒してね。ちょっと待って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 、終わり。ちょっと待って。なんで？もうやだこいつ。はい、ということでね、ハーデスさんまで帰ってきました。もうそろそろ勝ちたい。てかもうここまでが長いんすよ、このダンジョン。もうめちゃくちゃ長いんで、そろそろ勝ちたいんですが。とりあえず、十字2個ぶち込もうかなと思います。こうして、こうして、おー。ほいほい。おー、もうちょいコンボ組めたね、今の。勝てんだよな。さあ、とりあえずここはいらない色を消しまして。これはいる。はい。
さあ、これで、オーケーオーケー。いい感じに降ってきたんで、おっと、ここで 20% を引いてしまった。でも、こことここなんで、これで組めてるはず。さあ、クソパズルですが、待て、もうやばいぞ。支援からの変換いきます。まずいなぁ。とりあえず。エンハンス使いますね。いきます。あ、エンハンスいらなかったかもしれない。まあでも結局、使わないので、いや、地味に1個足りなかった。さあ、これでさようならと。OK! このままでは終われん。はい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 。そしてもうなんかちょうどいい時に来るなよ。二つの苦しみから選ばせてやる。ドロップを消せば時間を奪う。もしくは、消せなければ力を奪うと。そうしましたら、まあ、これ貼って、オーバードガイアいきますね。オーバードガイア使って、これですよ。これで、もう完璧に消さないようにします。20秒あるんで。お、すげえ、10コンボ盤面だ。消えないよね。はい、消えません。力をいただく。始めようか。で、虚無の波動ですよね。はい。ここで、30だから15でしょ？ 15、15の最大火力配置を組みたい。はい、いきます。失敗したね。こうして、こうして、十字、はい、はい、はい、来ました。いきます。1、2、3、4、5、6。さようなら。よし。我が破れるだと、ぐおー。よっしゃ。めっちゃ嬉しい。めっちゃ嬉しい。よっしゃ。最後、めっちゃ綺麗にいった。よーし。初クリアー。はーい、サタン297ですね。297ってもうこれだってさ、プラスしても回復9700だもん。ひどいよね。マイナス9700ね。はーい、ということで、最後ね、ちょっとメイメイでは勝てなかったんですけど、まあ、ルシャナで勝てました。はい。最後ね、めっちゃ綺麗に、最大火力配置できて、もうめっちゃ満足です。はい。ご視聴ありがとうございました。それではまた次明日、マインクラフトの実況の方でお会いいたしましょう。バイバイ。最後まで見ていただきありがとうございました。もしよければチャンネル登録、高評価、Twitter フォローの方をね、よろしくお願いいたします。それではまた次の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。